そろそろ違うマップ来るか。パールかヘイブン来てください。まあ、パールか。待って、ごめんなさいマジあれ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 くっそびっくりした今イヤホンごつけめんなさいた瞬間みたいな声聞こ喋ろうとした瞬間にくしゃみ何今の出ちゃった今。くしゃみの中でもでかい方のくしゃみやったな、なかなか。ごめんなさい。リリさんのくしゃみマジで好き。なんか唐突すぎて今何も防げなかった。不可避な手で押時あるよね。さえることもできなかった。でもリリさんのくしゃみいつも結構同じな気すんだけど。本当ですか？うん、割とあ、じゃあよかった。おもろい。いいの、まあいい。うちは好き。